皆さんこんにちは。どうも中村かなめチャンネルです。今日はこちらの2つのメロディー目覚まし時計の曲を紹介していきたいと思います。こちらは私が小学生の時の誕生日にお母さんに買ってもらった目覚まし時計です。で、こちらが私が中学生になる時の誕生日に買ってもらった目覚まし時計です。ではまずこちらの目覚まし時計の曲から聞きたいと思います。こちら今ちょっと電池がなくなりそうだったので取り替えました。はい。すいません。爽やか、ドラマチック、楽しいという3曲の中から選べます。ちょっとおばあちゃんごめん、今私チャンネル登録の動画撮ってるから邪魔しないで。はい。で、こちらのメロディー目覚まし時計に入ってる曲がこちらになります。爽やかの曲に入ってるのがいつか王子様がと行進曲第6番と愛の歌声とボルゲーゼのなんでしょう、わかんないんですけどね、結構これくらい入ってます。ではこちらのドラマチックの曲だけ聴かせてあげます。